僕が死のうと思ったのは少年が僕を見つめていたから。ベッドの上で土下座してるよ。あの日の僕にごめんなさいと。パソコンの薄明かり、上階の部屋の生活音、インターホンのチャイムの音、耳を塞ぐ鳥かごの少年、見えない敵と戦ってる六畳一間のドン・キホーテ。ゴールはどうせ見にくいものさ。僕が死のうと思ったのは冷たい人と言われたから。愛されたいと泣いているのは人のぬくもりを知ってしまったから。